Thank you.
記念、沖縄伝統空手、記念演舞会で、始まりをはじめ、多くの皆様、お忙しい中、お越しいただき、誠にありがとうございます。那覇市政、50周年、今から50年前、1971年、私の、父の叔父にあたる比嘉祐直、比嘉祐直は、この弓道館の創始者でございます。比嘉祐直は、当時、那覇市議会議長を務めておりまして、那覇大綱引き、の復興に尽力を尽くしました。那覇の大綱引きは、毎年10月体育の日の前日に行われますが、昨年はちょっとコロナの状況もあって、残念ながら開催されませんでしたが、今年は、那覇大綱引き復興50周年にあたる年であります。那覇市政100周年と、合わせてですね、歌を盛大にお祝いできればいいと思います。で、本日は、5月15日、祖国復帰記念日でございます。今日のこの日に、演舞大会を開催できるというのは、何かの縁があってのことだと思います。また、100周年、馬原氏の復活を願って、本日は岡間哲弘先生の講話も楽しみでございます。大綱引きの復活、馬原氏文化の復活を願って、演舞大会を楽しく過ごしていただくようよろしくお願いいたします。本日はよろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。では続きまして、今回非常にお忙しい中駆けつけてくださいました城間美希子市長にご祝辞を賜りたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。はいたい、愚数よ中がなびら、ありがとうございます。先ほど日が館長の方からご挨拶ありましたが、まさに今日は5月15日、それに合わせて、本市の100周年の記念事業ということで、このように、盛大に、お祝いをしてくださること大変ありがたく嬉しく思います。那覇市政100周年記念沖縄伝統空手演舞大会の開催にあたりましてご挨拶を申し上げます。本市は1921年大正10年に市政が施行されてから5月20日に市政100周年の誕生日を迎えます。今回の沖縄伝統空手演舞大会は昨年10月の令和2年空手の日演舞大会沖縄伝統空手の継承に続き本市市政100周年を記念いたしまして市民共同で実施する事業の一つとして開催されますことを大変嬉しく思っております。空手は護身術、スポーツ、精神修行の手段として世界中に1億人を超える愛好者がいると言われているそうでございます。その中でも沖縄伝統空手は沖縄独自の空手 T として発展されてきたとされております。本日、空手家で研究者でもあられます岡間哲弘氏による講話は字幕入りの日英同時通訳で発信されるということを伺いました。コロナ禍においても世界中どこにいても多くの方々が空手の魅力に触れることができる素晴らしい機会になるものと期待をしております。岡間先生よろしくお願いいたします。また児童生徒の皆さんによる演舞や招待演舞としてさまざまな型が披露されると伺いましてまさに空手が世代や時代を超えて受け継がれていることを実感しております。さらに今月1ヶ月間は本市100周年の100年の歴史を知ることのできる写真のパネル展示をしていただけるということでこの機会に本市の変遷を感じていただけますように多くの方々がご覧くださいますよう私からもご案内を申し上げます。この節目にこれまでを見つめ直してそして次の100年につなぐため多くの皆様と本市のさらなる発展の歩みを
共同で進めてまいりたい、手を携えて進めてまいりたいと、思っております。どうぞよろしくお願いいたします。結びに沖縄伝統空手国道演舞大会の成功と、関係者の皆様並びに本日ご来場の皆様方のそして全市民のご多幸を心から祈念を申し上げまして私の挨拶といたします。令和3年5月15日那覇市長白間美希子、本日は開催おめでとうございます。そしてありがとうございます。ありがとうございました。白間市長はこの後また次の日程がございますのでここで駐在いたします。今日は本当にありがとうございました。では続きましてですね、いよいよ始めたいと思います。まずは詩吟です。沖縄の競馬場はアジの時代から各村々にあったと言われています。朱塗りの蔵に赤や黄色の布で飾り立てた馬と馬乗り袴に身を固め鉢巻きを締めた騎馬の姿は誠に凛々しいもので憧れの的であったと言われます。今日の題目の騎馬大即興の作者は西園で、このような競馬場観衆の躍動感と闘志に燃えた騎手たちの勇姿をたたえた讃えような歌になります。それでは琉球楽風会の前田明楽様、比嘉英楽様、八木志鶴様、よろしくお願いいたします。騎馬大即興最後、騎馬大戦万人を対する記憶ある負け陣運命これより勝いたしました。それでは特別講話那覇市と馬原市の歴史と題しまして、岡間哲弘先生よろしくお願いいたします。岡間先生はですね、1944年に大安でお生まれになりました。沖縄空手道合従流剣士会藩士十段、合従流剣士会総本部会長、沖縄県空手博物館館長を務められていて、馬原氏の調査研究は約50年以上にも及んでいます。現在は
現在は中央大学の客員研究員、体育学博士を務められています。今日はあのマーシーの深いお話を、お話ししていただきます。よろしくお願いします。こんにちは。先ほど司会の方から紹介いただきました、岡間哲弘です。よろしくお願いします。那覇市長さんとは随分長い間の付き合いでございました。黒目美久市長が市田中学で国語の先生をしておりました。でその時私は国体事務局の広報にいました。それで声が素晴らしくて美人の人をスカウトしてという命令がありまして42回国体に彼女をスカウトしました。そして国際通りをこう練り歩いたのがもう40年以上ですけど、今日ご挨拶したら全く知りませんと言われてちょっと受けましたけど、その後に那覇市長さん、校長先生になられてですね、そして中国の校長もやって那覇市の方にこうして当選したわけです。まあ40年も過ぎるとまたマスクしていてもなかなかわからないですね。八木先生、先ほど玄関であったんですが、帽子とマスクしていると全くわかりませんでした。どうも失礼しました。改めまして、那覇市110周年、100年ですね。2021年ですね。5月の今日が15日ですが、那覇市は小さな、で今でも橋を17外せば渡れません。小文字川から渡りますとね、17橋、それを那覇市は浮島と呼んでいました。まるで島があるわけです。それが小さな島で片張る、その辺をつないでおろく、そしてしり、そして回ししなどを合併いたしまして、そのように大きく成長したわけでございます。でその後ろにそういう歴史が離れております。ちょうど私が小学校の3年か4年ぐらいの時に、回しに住んでますね。小学校、回し小学校です。その時には提灯行列をやったものです。回しと那覇市が合併して、そして紅白おまんじゅうをいただいたのを覚えています。でかれこれ、まあ、小さい時はおふくろが台湾に、疎開しまして、1944年の9月の14日に高尾で生まれました。そして、船で、泊まりの、中城泊まりの方に帰ってきました。それから、牛川、川田の方に住んでいましたけど、牛川、川田では、チャックイチャックイする馬が走ってました。そういう最初に馬の出会いです。それから、だいぶ、空手とともに興味を持ちました。その後に首里の方に移って、ちょうど私の家が首里高校のそばの真壁うどんですので、そこの前は石畳でした。当時はそして綾城というのがあったはずですけど、まあそれはなくなってました。でうちに今では重要文化財になっている井戸もあります。そこで馬原市をやっていたんです。ここでは競争競馬、棒を持ったりうんちゃく持ったりの競争競馬ですね。ですから空手と馬原氏は非常に、こう合体するものがあります。そういうような研究論文を200ページぐらい書いたんですけど、1年このグリーンセンター上にしたらあまり多すぎるということで、今日は20ページぐらいにしたんですけど、膨大な数で、調査してきております。でここにも世界地図から沖縄の地図等と、掲示してありますけど、これをページ折って、説明していきたいと思っております。本日はいろいろと空手の体育の先生方もいらっしゃってくれまして、誠にありがとうございます。でこれから馬原氏と空手、そして琉球歴史についての説明をしていただきたいと思います。よろしくお願いします。
皆さん資料を、はい、スタートですね。はい、資料を持っていらっしゃいますね。はい、私の江藤は、昨年生まれるんですけど、馬に縁がありましてね、台湾から帰国し、幼少の頃、しばらくの間、西川の川田に住んでいました。川田は当時、背中に毛を輪切りしたのが乗っかって、馬を着馬車、着馬車と呼んでいました。走り出すと、着食い、着食い、着食いとなりましたね。小学生になると、死ぬの中山坊の祖父の家に住んでいましたが、そのすぐそばは綾城通りといって、琉球王朝時代から昭和初期にかけて綾城ままでもありましたね。綾城通りの舗装は、まあ、当時は石組ですね。石灰岩を砕いて敷いてありました。そのようなところで、私の家は真壁の地ですので、今でもその移動は重要文化財みたいになっています。その時にですね、松山うどんの昭順男爵の論文を読みますと、列漢琉球昭和10年松山うどん物語からも当時の私の聞いた範囲と一致します。その場所では、まあ、障害物のババもやったということでしたね。まあ、おじいちゃんおばあちゃんからよく聞いたりしたんですね。その後吉宮に移りまして、そこには農事試験場があったんですね。で、今では守礼道とか、あるいは一本道とか、いろんなところで空手の道具を買ったり注文しますが、当時は前にいらっしゃっている会館の先生方もよくご存知と思います。上運転栄翔さんという方が馬車の馬蹄を打ちながらヌンチャクや棒とか菜とかを作って販売しておりました。その近くに私住んでおりましたので、空手と国道に、なんていうんですかね、身近にいたなと感じております。で、その後に高校生になると、私は養子縁組になりましてですね、司令門、あ、司令門じゃなくて、草原寺の石門の近くに、家を構えております。その草原寺には、下馬碑という碑が、右側と、まあ、東側と西側にあるんですけど、今では一つしかありません。そこには、アンリもゲスも生まれて、ここで降りなさいと。つまり、アンジ、偉い人も、偉くない方も、馬から降りて、そこで、王様の、その草原地というのは王様の位牌を立てまつっているところですので、そこに挨拶をしなさいということで、下馬碑と言います。馬から降りて。これは、後ろ側は、表は漢字で、後ろ側はひらがなですね。多分2つあったんですけど、左側にあるのは、多分草原寺の創設の歴史を書いていたものと考えられます。今ではその左側のものはないんです。はい、そういうことで残念ながら、今、右の方に、下馬碑、これは中国や台湾にそういう下馬碑という習慣がありまして、なぜそこで馬から降りるかといいますと、殺風士、いわゆる中国から偉い方が武漢船といって、冠を持ってくるわけです。昭慶王時代以前は 7本の船が行きましたね。その後は12本の船が行くわけですね。288の翡翠や宝石などが飾られていたわけです。その武漢船を持ってくるわけですね。奇弁館とかっていろんな服装を持ってくるんですね。だからそこで降りて、殺風士も馬に乗ってくるんですね。琉球が手配した馬に乗ってくるわけです。そこに後ろにはなかなか知られてませんけど、沖縄には馬の御嶽があるんです。草原寺の中にあるんです。それ今は残念ながら竹の中にうずもれてますけど、いずれぜひこの馬の公園終わってからそれを復活させてもらいたいなと思います。馬を尊敬している国だと、琉球王国、その馬の日があるんです。こうなんて言いますかね、草原寺の右側から入っていくと教会みたいのがあります。それの横の門を開けますと、左5メートルのところに寂しそうに、ありますね。これが、馬の日です。馬虫ふたきといって、泊まりの方面では非常に重要視している木であります。
ですね。だから沖縄には馬がかなり数がいたと、そういうことです。で、大学に進学すると家庭教師やりまして、そこには本土形式の、まあ、大井馬場とか品川馬場とか中山競馬場がありまして、毎日毎日競馬の声が聞こえてきたんですね。そういう競馬の、 あの4本足でこう競争する芝生の上でやるのと砂地でやるのと全く違うんですね。沖縄の声は掛け馬とかその速対法といってゆっくりゆっくり歩くわけです。それはなぜかというと、そこにはあの坂道石垣があるんですね。そういうことで石畳なんですね。そういうふうに滑っちゃいけないということで、石畳の上をゆっくりこれげばいいですね。石畳で滑っちゃいけないのでゆっくりゆっくり走らそうということをやっているわけです。沖縄ほとんどあの当時はあの石畳ですね。今でもそうです。たくさんの資料ありますけど、みんな大変ですね。こういうことがあります。で、その後、セントナー高校をね、赴任しました。その時に偶然に私は大金区馬場というすぐそばに住んでいました。長さ100メーター、200メーターくらいですけどね。馬場というのを馬の馬と書きます。それはいわゆる三点セットですね。松の木か桃玉、ファーディーサーの木が植えられていて、そしてクムイ、クムイというのは沖縄の方言ですけど、池があるというのが三点セットです。で、一番北側にあるのが東原の馬場、あの奥間の武用への近くですね。それと大宜味村役場の前のオーガニック馬場、それ二つです。これはどちらかというと13、60、よいし、よいしといって首里城の不在木、小引式といって、小引門から材木を運ぶ場合に、この式典に使うこの木ですね。この木をやんばるから切り出すんです。河岸に浜から、よいしよいし、十三六十の人は、この木出しに出なさいということの木が両方にあります。そういうふうな木が一番北限で、あとは、羽、やがじ、にもあるし、それから伊江島はもちろん馬の産地だし、久米島もありますし、そういうふうに各地に馬場があります。これはまず安治時代に戻りますと、中山、北山、南山とありまして、それ以前はまだ小さい省は沖縄に300ぐらいあるんです。薄くと名乗るんですね。その後に、3つのお城が残って、最後に首里城が残る。そこでいわゆるゆかっちゅ、ゆかっちゅというのは沖縄ではまあ士族ね、ここにいらっしゃる先生方は士族の系統だと思います。久高出身の久高先生も久高の地頭の士族の関係であります。そういうふうな士族が馬を乗っている。それにヤールイといっていわゆる何て言いますかね、今の県庁や市長庁があると、そこで働くのがいわゆるやなんて言いますかね、士族としますと侍ですね。それが廃藩置県になって、このだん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 このあれが身分が落ちていくんです。そうするとその士族がやってるものに対して非常に、やあるいはこう仕事がなくて農家にこう落ちていくんですね。それで、あの士族をやっている馬の馬晴らしがどういうものかということで、沖縄にバーンと各市町村に広がっていたのが、この馬の歴史なんです。いわゆるこれを馬晴らし、馬尻、馬とか言ってね、そういうのは地域によっては名前が違います。それを50年ぐらい前からずっと資料を集めてきました。そしたら偶然ですけど、その話をこちらの館長に話したら、この馬についてぜひやりたいと言うから、私がいっぱい持ってますよ、全部差し上げましょうと言って、あの下馬費の託本と言いますけど、出託と館託がありまして、託を取ってあげたんですね。こっちに展示してあるものとかね、それからあの地図なども作ってありましたので、そういうものを差し上げて、まだまだいっぱい持ってます。
で馬の蔵とかですね、これ都の馬から手に入れたんですけどね、そういうふうな、馬話で使う馬具ですね。で後ろにたくさんあります。それが空手にどう結びつくかということですけど、一年兄弟よろしいですかね、準備を。準備 OK。 はい、準備こっち、こっちに後ろから回ってきてください。道具持って。で、いわゆる馬のひづめにこうつける馬蹄ですね。これがいわゆる鉄鋼。そしてヌンチャクは、戦後は落下線の紐で結んだりしてたんですけど、植物の紐で結んだり、馬の尻尾の毛で結んだりしてますね。それでムーゲー、ムーゲーといって、ここにハミを、馬はハミを入れたら、これぐらいの棒を入れたら、こうなってますから、馬は黙るんです。カニさんはここに爪楊枝を入れたら動かないんです。痛くて動かない。だからそういう急所に入れて、こう馬は鳴らすわけですけど、その、これをウムゲ、銅の害、シリゲーって3つの蔵があります。そこに乗っかって、まあ、争いをやるわけですけど、この2つが、離島が走るわけです。はい。それで準備を。はい、じゃあお願いします。はい。まだ？置いてあるよ。どうぞ。ルンチャクです。そこで馬具と小具道具の説明をやりますけど、手配が遅くてすみません。そういうふうに馬話と非常に関係があるわけです。用具や漁具、あるいは生活用具からいろんなものができたという説がありますので、それをここで証明していきたいと思っております。で先ほど受付の方で馬と空手関係あるのと言われたんですね。馬は当時の生活必需品です。今で言うともうなくてはならないものです。例えば悪い話は戦争に使う、中国の猛虎やあるいは攻めてくる場合にこの馬を使う、秦の、それからモンゴルでもみんな馬です。要は馬ですね。ジンギスハン、ウビライなんかは馬でもって世界を征服しようと。当時は馬が戦車なんです。ですからその上に乗っかって武器を持って相手の国を攻める。ですから空手と非常に興味がある。はい、関連があるわけです。見事ですけどね。そういうふうな馬のことですね。その関係性。それでそれを話したら、大変びっくりしたのが、知念所長の今、空手、馬博物館と空手博物館と先生が作っています。非常に近いんです、大名、マージーバラ。非常に近い。その井戸も由緒ある井戸なんですね。そういうところに住んでいる。そしてそこに博物館を作っている。石碑も建立するという話を聞いて、余計全部こちらあげたいというふうに考えております。そういうふうな素晴らしいこと。そして文藝春秋、去年の芥川賞をもらった人はなんと高山羽根子さん。沖縄の馬を書いて芥川賞をもらってるんです。大塩達弘先生、目黒摩俊先生、そして東峰雄先生、3名いますけど、沖縄の馬書いてる人一人もいなかったんです。この方に資料をあげればよかったなと思ったりもしました。この本土の方が沖縄の首里の馬を書いて見事に芥川賞、芥川龍之介賞ですね、それをいただいている女性の方です。首里の馬、その後ろにこう書いてます。自然環境や希少動物の偽造に尽くされた功績を認めた人に文藝春秋は賞を与える。僕は
紙面会長はそれに匹敵するんじゃないかなと思います。そして残念ながら3日前に奄美大島と沖縄の西表が自然保護、いわゆる世界遺産、国連の指定する1970年にできた、これが認められたら24世界遺産が日本にありますけど、そのうち沖縄に9つあるんです。そしたらそれが、加えられると12社になるわけです。そこには、自然環境と文化的なもの、複合遺産3つをまとめて世界遺産というんですけど、そういうふうなものに該当するんじゃないかと思っていたら、残念ながら3日前ですか、新聞に載っちゃったですよね。もっと早ければよかったな。でも今からでも遅くないかもしれませんので、この運芸新宿に知念所長を推薦して、そして沖縄の馬が今宮古島に48頭、与那国に110頭今保存されています。ところがほとんど馬に関してはうちの安中じゃないんですよ。本土の女性の方なんです。もちろん沖縄の人と結婚しています。で、金町やあるいは玉城村で、そこに高山倉田正道さんという方がいましてね、裸馬に乗ってこう歩いたりしたそうです。そういう方もいて、いわゆる馬と人間はセラピーにも結びつけるわけですね。で、沖縄の都馬はいわゆる沖縄県の動物の指定文化財です。ところが与那国馬は数が多いんですけど110頭ぐらい、与那国町の指定文化財、動物のですね、与那国町多いけど、で、都馬は、本来の馬の雑種じゃない馬が沖縄、日本に8種いるんです。8種類。その中の2つが沖縄にいるんです。宮古馬という南国馬です。じゃあ、どのようにしてこの馬が保存されたかということは、その論文、皆さんお持ちだと思いますが、それに詳しく書いてます。いわゆる今まで沖縄は中国に万里の長城を作るために沖縄の馬はだいぶ活躍してるんです。大久保の襲来があって、そういうのが昔の本を触ってみたらすごいこと書いてます。いわゆる沖縄の馬が中国に行っていろんな活躍、だから中国から沖縄は非常に重要された。なぜ用取島の用が取れるということ、その用そこに保存していたんですね。で、輸出するときは那覇の用蔵に送って900頭以上最初輸出してます。民の方針ですね。で、どこから輸出するかっていうと、牧原、いわゆる、茶壇やら義堂。茶壇やらは、いろんな方に空手のあれを指導してますね。義堂、義元、義世といって、牧原を作っております。そこで、茶壇やらの祭と、茶壇やらの空山空を教えた人です。その牧原、今の読みたんですかね、石垣市のすぐそばにあります。そこで空手を教えて、手裏剣も随分伸びてきたわけですけど、リド、今は美和さんという人が後継者ですかね、空手をやってないと思います。そこは、ピジャ川は港が浅いんですよ。だから、馬の輸出はできない。その代わり、牧原の牧の港だから、牧港なんです。源為朝もあれ、こじつけで人が待っていたから牧港と言ってるけど、実際は読谷の牧原の牧の港で、そこから馬を輸出するから牧港なんです。だから中段、副段、南段、それぞれ馬場はみんな持ってます。馬場ないといざ鎌倉の時に使えないわけです。そういう意味で馬場でこう一生懸命トレーニングするわけです。そういうふうな馬場が牧原で、そして北部は泣き陣ですから、泣き陣の今泊まりの馬場とか親泊まりの馬場とか、それから伊江島は非常に馬の生産地です。当時は伊江島は172メートルですけど、
今では鉄砲言うと、あれは、なんて言いますかね、落花生と百合が産地なんですけど、当時は馬が最大の産地なんです。牧原と比江島と、そして、宮古と、そして与那国、そうですね、そういう国々。そういうところで生産して、沖縄の宝である戦争にも使う、平和にも使う、そういう馬。で、空手の先生方は、ほとんど当時は馬に乗ってます。で、これは、羽地長州という人のお墓が、ちょうど、知念所長の、競馬場の、博物館のすぐそばにあるんです。そこには、村越義人先生の石碑もあります。それから、首藤流の、守先生の碑もあります。それから、蘇英志の君の蘇英志の先生の碑もあります。で、それから、矢部健通先生のお墓もあります。それ全部調べてあります。そういうふうな碑を、碑と、空手と、石碑と、そしてそれを結びつけて、世界遺産として、そして、そこの区長さん、長藤さんと言いますが、その方の論文にも沿うように、これを観光産業として、那覇市がぜひやっていただきたい。すべて調査済みです。で、知念、所長、いわゆる知念所長は、沖縄の馬と観光産業、そして羽地長州、西温、それから小順男爵、若くある場合は沖縄大学の社長とかですね、そして、いろんな政治家、議員長、そして、踏み踊りの南部副長君、辺田の長君、そういう方々の碑もあるんです。そして、万象寺、そしてそこに終身神入れの碑もあったりします。そういう場所に、知念博所長は博物館も持ってるわけです。碑も今から作るわけです。だからそれにぜひ協力していきたいと思います。聞いては、これが沖縄の空手振興、いわゆる本日前の方に多数の偉い先生方がお世話になっております。そういうことで空手振興としてそういうの沖縄の観光産業と空手そして馬を結びつけてそういうまだ開拓されてない末石宮からこの道越えてこの辺りでいっぱい沖縄の空手の先生方が寝てるんですよ。そういうのを開発調べてあります。そういうのみんな取り上げてやったら沖縄の馬もうまくいくんじゃないかなと思っております。でそこでちょっと休憩入れまして知念兄弟、はい、ちょっと行って縫着て投げないでよ、はい、回る、はい、逆取り、はい、これが軍着で軍芸ですね。軍芸で、ね、次にトゥンパーとか棒でもいいし、どっちでもいい、はい、勉強かないですね。棒軽くって先生打たないで、はい、軽くって、ね、パンパンパン自由にと
あったものなのか、もう一つ、都の茶に作るのかって、大和風に走る競馬があるってのは、ああいうの、関係はどんなことになってるんですかね。はい、
はいはい。はい、そのとおり100%。これは琉球王朝サッド王と、サッド王と、天孫春天、春夏秋季、陽栄祖、寒くすく聖陰、そして、矢倉とか言いますね、第一小子、第二小子。神聖元栄年号建室帝益帝国音声皇育大という王朝があって、大名王朝まで、その王朝の流れの中で確保して、だから茶谷やらはもともと中国人なんですよ。中国人だけど鹿児島からお嫁さんをもらって、それを牧原というところでお住まいになって、身分が非常に落ちていくんですね。そこで馬の管理、そこで喜屋武聖徳先生なんかはそこに、マティアルクの読谷の町原です。前は刀なんですね。はいはい、まあ、そこにいわゆる戦争の目的じゃなくて、影響としてのはないんですか。何をですか。農耕とかで影響を着場したとか、農耕用とかで単純な戦争だけで解決したのか、違う戦争、そういうことじゃないですか。大変いい質問です。馬原氏ある馬は農耕に使わないです。2種類あるんですよ。まあ分ければ3種類かもしれません。いわゆる今でいうトラクターみたいにして回してね、大変苦労を強いる馬と、この馬原氏に使う馬は全く別です。馬原氏といわれる当時で言えば車の高級車です。だから王家で扱っていた時は王家のものですけど、だんだん時代が遡って下がってくると、例えば上間には2つの上間マーリと、それからテドコンチュルという有名な馬の足がいます。上間、長足上間、そういうふうな英気屋には馬を持っているということは、一つのその床中ではなくて英気屋なんです。日本語で言えば金持ちの家で、経済性が伴うですね。経済性が伴うですね。経済者。馬を使う産業としてもね、経済にも必要。はい。そういう。王朝時代は王家とかそういうところが使う。で、だんだんそれが身分が落ちていくと、どうしてもその農民までも馬を持つようになりますね。農民まで馬持つけど、その農民の中でも、これ、ヤーグイといって、なんていうんですかね、昔、廃盤の侍、笠に白かこち、馬はつんちあっちゅさんと、いわゆる廃盤王様がいらっしゃるときには、修行でこう祝っていたのに、それが王家が下ってくると、とうとうヤーグイといって、地域に身分王として働く。そういうふうな人がだんだん持っていくと、そこで金が入りませんので、馬のこう鳴らし方とか、馬のはずき、はめ方とか教えていくんです。給料もらって、そうなってくると農耕馬と、いわゆる畑馬ね、サトウキビのあれとかね、そして乗馬のものは絶対に売りません。その当日しか、それは秋の収穫とか、アブシバレとか、春の収穫、春勝負って、かぼちゃができた、大根ができた、サトウキビができた、学士奨励会、そういう時に馬はらしがあるんですね。その馬はらしというのは絶対に乗らずに、その当日に、まあ前の日はちょっと調教して乗りますけど、別個です。ですから、馬はらしの馬を持ってるよって言ったら、もう、すごい金持ちだなっていう証明になります。女性が神様に拝みに行くとき、はい、白服つけて拝みに行きます。こういうような、
ですね。はい。こういうこともあります。他にこれ答えられてますか？耳通ってないけど、マスクしてると、すみません、声が、裂けるんでしょうね。すみません。どうぞ、他に質問ありましたら。Another question, please. どうだったか。もう一ついいですか。はい。先ほどの、ババには、はい、バスとクモイがあると言ってましたけど、はい、このクモイは、馬編みさせるところなんですか。その通りです。ズバリその通りです。人間も、城作る場合、お城作る場合は、まず、クバの木が生えているかどうか、それが生えてなければ、水が出ないんです。で、そういうふうにして、水の出る場所じゃないと、ダメです。ですから、クムイっていうのは、今、宮古でつい最近発見されましたけど、それを指定物に与えるとしています。で、首里では、昔、上聖書はこれちょっとだけ言いましたので、その時は、リングムイとユーグムイ、いわゆる、今の、あれ、牛タン、と首里市役所には、下はあれば、池だったんです。そこは首里王家の松、今の芸大の敷地、前の師範学校、そこは競馬場だったんですね、調教場。そこには、そのリングミが、いわゆる、あります。それがない馬場もあります。これはですね、地域でいう50メートルぐらいの長さで、調教したりちょっとして楽しむ場所も馬場と呼んでいたんです。ですから190から170ぐらいあったんじゃないかと言われています。今でははっきり残っているのが、亡き人の中原馬場と、それからいわゆる随仙という酒屋さんがありますね。そこの崎山の馬場と、それから綾城馬場と、知念選手の家のところのコーナー馬場などはとうとう残っています。あとはもうだいぶ小学校とか、軍の基地とか、いろんなものに使われて、今ではもう消えたりしています。あとは食事がないもんだから、芋畑、そういうものに使われたりして、根拠がないところもあります。はい、よろしいでしょうか。他に、ミスター、ジャパニーズ・イングリッシュ、OK? 先生、すみません。私の質問あるんですけども。お願いします。日本語で。こういうのはね、うちのおばあちゃんは、しゅんどめはね、大正生まれなんですけど、おろく出身なんですね。それで、馬地の時だったかな、昔はあそこの坂を、なんかこう、飾らした馬を、馬もなんかこう、連れて上がったっていう話を聞いたんですけど、その話とどう関係があるのかということと、何の関係か、その伝統行事と、なんか沖縄の伝統行事とか祈りとか、そういうの、拝みとか、そういうのに、なんかこう、関わっているんでしょうか。そうです。馬というのは非常にその重要な、沖縄ではもう大変、例えば東仙道一三馬営といって、中国から唐から船が来ると、もう最大の祭り、それから日上の先生がやってらっしゃる綱引きの最大の祭りなんですよ。そういうふうな祭りの三大祭りぐらいに非常に重要な位置を占める。それから野呂さんが馬に乗ったり、それから聞こえ大君とか、そういう人が知念に行ったりするときには、この女性が横になってこう座ったりしてですね、行ってそこで馬から降りていく。それで、ちゃんと牛が来るときも、馬から首里に登っていきますね。そういうふうなもの。それから、いわゆる行事、節目、七と言いますけど、そういう七にはやります。そう、非常に関係があります。それで、馬を非常にこう大事にして育てて、もう人間よりも大事にしたというふうな噂もあるところもありますよ。非常に文化の、沖縄の文化が馬なんです。馬文化なんです、沖縄。一番多い時は3万頭を超えてます。
他にありましたらお願いします。あ、先ほど言ったのほら、これ小学校の方に載ってる相葉行進歌、茶碗にまで全国勲章はこうして沖縄日本全国を馬を出してこの戦争に準備せよということまでやったんです。これが沖縄の仲間小学校の門の右側に石碑が残ってます。その方が書いたんです。国を出てから引き取ってください。そういう馬は非常に文化や芸術やスポーツ、馬晴らし、そしてこういう文化に使われた戦いがあります。それが今では都と与那国、そして、子供の国、金町、玉城、で裸馬を捕まえて乗った久高正光さん、説明お願いします。はい、馬に乗った説明。馬にフリーライディングっていうんですけども、久高と申します。今日はありがとうございます。高校でも馬に乗せてもらった経験がありまして、そのサイズが小さいので、乗りやすいっていうのと、すごく馬を育てるだけでも非常に大変なので、みんな生活の一部として馬に感謝して馬に尊敬して生活してたと思うんですけども、久高島、私も久高で、先生も高まれですね非常に久高島に関係があっていろいろそういうことを調べてるんですけども、久高島の最大の遺体法というものも馬年にやっているということとか、そういった伝説なんかもいろいろ言い伝えがあると思うんですけども、裸のまま捕まえて乗りました。そうですね、たてがみを使うだけで馬にストレスを与えないっていうことは、この内反地たちで出ました。そうですね、なんかやっぱり牙立ちがありますね。やっぱり内腿を締めてやっぱりその内反地という方はそうやって鍛錬したんじゃないかなっていうようなことも思ったり、ありがとうございます。はい、そういうことで、モンゴルと玉城で経験した人の話。他にありましたか？誰か、どうぞ。いいですか？サンボディ、プリンス。はい、やはり。ジュリーママ出てるのよね。なんで今日ジュリーを動かすんだよ。これはですね、ジュリーというのは、いわゆる日本は、犬飼調子の時代には農家が疲弊して食べ物がなくなっていく、ずっと 2.26 事件とかいろんな事件が起きました。沖縄でもそういうふうな樹林というのはいわゆる女の子とかいっぱいいますよね。いろんな方々が樹林に売られて、最後は墓もないような感じですけど、当時は何英子さんでしたかね、那覇の料亭、そこでこう経営しているうちに、その前からあったね、頭をこう、胴にして、それは股に挟んだ格好で、赤と白のあれ結んでこうやりますけど、あれは、いわゆるそこに農家からこう売られてきた人の残念さをこう象徴するものでもあるんですよ。そこがそれでもって、戦後は観光施設として、それを大いにこれを鼓舞して、何ですか、竹津十五夜の茶屋、映画にも合わせて出たりしたんですね。そういうふうな暗い歴史があります。十四万年ですね。で、本来の久しい文化ですけど、そのバックには、沖縄では男は1万食い、よくと聞かない人を1万人打って、それで泳ぐ練習させる。女性は、そういうところに働かせる。それで三線踊りを習って、生活をしていくという暗い歴史の中にジュリウマは生まれます。本当に今日は貴重な時間、ありがとうございます。貴重な。自分、南城市の立名で、10校の浜市を住む。
10頭の馬を飼ってます。そう、それを言ったんです、先ほど、はい、先ほどからの村上さんの寿司が乗ったりはい、まあ、なんですけど、私この新都市公園でも触れ合い動画を出してたんですけど、ご苦労さんです。私の母が百名の出身なんです。百名どこですか？百名小学校の近くで生まれて、百名の出身なんですけど、はい、それで百名に縁がありまして、百名で今馬をやってるんですけど、百名っていうところはまた奄美郷の伝説とか琉球海岸の聖地って言われてまして、だから神の島の久高島ともすごいはい、つながりがあるところで、そで去年うちの方の馬が生まれたんです。おめでとうございます。私のところで生まれたのは5頭いまして、うわ、まあ、年代で10頭いるんですけど、この去年生まれた100まで生まれた馬が真っ白なんですよ。白馬だ。でその久高島で白馬が島を巡り回って五穀豊穣を記念やりましたね。そういう伝説があるんですが、この、はい、沖縄と白馬との関わりへ、その一つと、あとこの久高正道氏が、はい、空手にこの裸の馬を通した疑問になるんですね。空手と馬のそのコラボレーション、今後子供たちにですね、この沖縄のハート、沖縄のチムブル、沖縄のこのルーツ、それをどう伝えていけばいいのかなって、ね、まあ質問ではないですけど、アドバイスでしたところ、もうアドバイスというよりも実践家でございますので、僕は歴史の、まあ、歴史の担当で言ってますけど、玉城さんでしたね。玉城さんね。実践家は玉城って呼びますけど、僕は玉城さんね。実践家でありますので、実践的なものはもちろん、そこが詳しいし、僕はどういう餌をあげて、どういうふうに飼育していて、どういうふうに馬をこう教育していくかということはできません。ですけど、その歴史的なものは答えられます。で、まず馬の種類は、フォージャー馬。英語で MAL マルチ、MALTS マルチ、yes、これコージャー馬、コージャーってのは沖縄でコージーを吹いたような白と灰色の馬、そして栗毛色、栗の色、そしてあとはちょっと黒っぽい馬、そして時たま白い馬が生まれるというあれがありますね。で、白馬にまたがって、今北朝鮮でもそうですね、はい、馬にまたがって偉い人はナポレオン・ボナパルトもそうですね。それからシャネルの、ここシャネルさん、女性の方もそういう馬を愛してますね。そういうふうに馬っていうのは、白馬っていうのは非常に天血馬といって天から降りてきた馬、沖縄の蛇でも白い蛇は非常に貴重な扱いを受ける場合があるんですね。そういうことは逆に玉城さんが詳しいんじゃないか、生まれてどう生まれてきたかは配合じゃないんでしょう。馬らしいで有名な飛行機っていう、はいはい、名馬もやっぱ白馬だった。白馬だった。実はね、飛行機っていうのはみんな勘違いしてないかなと思うんですよ。勘違い。当時のね、流行、大正4年に、カタバル、今の、那覇港と、今の泊まり高校の近くにカタバルといって塩を作る場所があって、今、あちらの小学校にその石碑があります。カタバルのね。それから合わせにもあります。そういうところで馬を走らすわけですけど、そこに飛行機が40メートルぐらい飛ぶんですよ。最初の飛行機、日本から来た飛行機、飛んだんです。でもすごいやりましたけどね。それから当時また自動車が沖縄に来て、名護で岸本さんっていう人が初めて買うわけですね。車。そういうのして、当時の例えばフランク長屋の歌でも、蛍光灯とかそういう当時出た電気の、ま、普通は豆電気、赤足は電気だから蛍光灯が出たら蛍光灯という歌が出るわけですよ、当時の。それで飛行機っていうのは当時飛行機を飛んだ飛行機と、それから糸満でほら網を投げる時に
浮遊体として浮き具をつけますでしょ。あれの浮き沈みするのは飛行機ワークです。はい。だからその辺を勘違いしてないから、どこにも飛行機はいるんです。必ずしも夜波に飛行機はじゃないんですよ。大きいワーというかやっぱ小さい、はい、110センチから130センチしかないんですよ、沖縄のまま。 ですから天皇に2ついわゆる針水号と車号を天皇に寄贈したのも亡くなった昭和天皇、小さい馬だから天皇陛下が馬から落ちたら危ないということで大きな馬に乗せなかった。それで沖縄の馬有名になったんですけど、そういうふうな馬も献上してます。それから献上した馬も白馬だった。白馬です。だから飛行機馬というのは現代に、例えば女性の濡れ馬、髪の黒いカラスの濡れ馬色とか言いますね。それからお宅の歌の18番馬とか、久米36世は36世じゃないんですよ。富岳36系も36系じゃないんですよ。美的要素から取ってそういうふうに名付けただけです。だから形容詞なんですよ。それを書く人が飛行機というのは、飛行機と勘違いしたのかもしれない。だから各地に飛行機馬と呼ばれるのは、まあいるわけです。だけどそれが、もう今の時代がこうなってきてますので、あっちもいたけどな、白馬がいたけどな、どこに消えたんだろうと思っていらっしゃる方もいるかもしれません。形容詞ですよ。波に飛行機沈みする。糸満人まで見つかってますね、地味に。ああいうの飛行機場と言います。あるいはその飛行機場と言います。自動車場と言います。あるいはその時代に出た、例えば扇風機が新しく出たら、これが流行化に扇風機、メトロが出たら、フランク長井のメトロワーク歌が出たりしますね。ああいうふうな時代を象徴している形容詞です。ちょっと答えてますかね。あと、空手と乗馬とコラボレーションするときに、どういった感じでやりたいか。はい、これに知念所長、どこ行ったら逃げてくる。知念社長、あれ、知念所長にコラボレーション、私さっきはちょっと言ったんですけど、じゃあ、ここから先生に。はい、もう一件だけ、それに答えますよ。はい、初日の親父は自分が自治体官の時に交通事故で亡くなったんです。はい、まあ復帰前なんですけど、沖縄という地は戦争の犠牲に、うちの親父も飲酒運転も米軍族も交通事故で亡くなったんですけど、まあ、この米軍の代わりというものがあるんですけど、まあ、そういう時代です。北に行く人がやっぱり気を紛らわすためにはやっぱり極限状態になる状態にいて、やっぱりそういった環境の中でこういう事故が起こってしまったと思うんです。沖縄というのはやっぱりずっと戦争の戦の歴史をずっと辿っている中で、そんなの馬っていうのはやっぱりさっき言ったみたいに軍馬、畜産に連れていく道具として用いられていたんですけど、そうではなくて平和の象徴として沖縄であるがゆえに犠牲になるんじゃなくて、子どもや女性の方々もそういうふうに畜産の犠牲になるんじゃなくて、平和の象徴としてこれから馬を空手と一緒に全世界に広げていく、そういう役割があると思うんですけど、そういった形でそういうのを広げていけばいいのか、それを空手を基本に、空手の精神にもこうちょっと語っていただきたいな、はい、私ちょっと小さい時には学校で空手をちょっと習っておいたんですけど、はい、スクールですけど、それ以降やってないもんですから、空手の精神を語っていただきたい。はい。じゃあ、今、残念ながら、玉城さんのお父さんが馬でやられて、当時ですね、佐敷知念あたりではね、軍の兵隊さんがね、暴走してるんですよ、馬持って、酒飲んだりね、中串区あたりでもありました。
挿し木で7名ぐらい小学生が診断してます。それからあとは、まあ、飛行機の事故とかね、馬に蹴られて死んだのもたくさんいるんですよ。その中の残念ながらお一人だったんですね。あの南部でありました、そういう事故が。これはあの琉球の資料、調査で持ってますけど名前は出てません。確かにあの意外に合ってます。馬でね、馬で蹴られたり馬が暴走して、あの中部スペア、山部スペア、あちこちありました。でもそれは、玉城さんは今馬のセラピーとして、これから子供が病気なんかすると馬にこう寄り添って、こう病気を回復していこうということもやっていらっしゃいますね。でそういうことで非常に大事な仕事と思いました。はい、で非常にこれを、そしてまた最終的にはそうじゃなくて馬を潰すんじゃなくて、それを最終的に見送りまでやっていこうというのが今沖縄の馬の話では出てます。なので馬が走った、それで表のあれは終わった、次にセラピーに移ったり、そして屠殺に入るわけです。屠殺しないで、今後あの屠殺は南部の方のためありますけど、それしないでそれをもっと大事にしていこうという働きもあります。それをやっていらっしゃるのが玉さんだと思います。それは近所にもいらっしゃるし、それからあの与那国、宮古、三笠谷さん、中川さん、玉城さん、それから子どもの国、それから今日はいらっしゃいませんけど、本土から来た方が、あの浜美恵さんという女優さんがいます。その方の子どもさんはうちで空手稽古してますけど、その浜美恵さんのチョンコリリー本土があるんです。それが今大宜味村やんばるで馬の担当しています。そういうふうに今徐々にこう普及されていきます。それを期待したいと思います。ぜひお願いします。じゃあ、 あの一年所長お願いします。馬と馬原氏と観光産業とどう結びつけて、先生が今お持ちである空手、馬博物館、うちも見せていただきました。それから馬の木があります。馬が重いのがあります。ものすごい重いです。それを石柱立てて今やってらっしゃいます。で庭もきれいにこれからやって、その馬との武術、そしてそこには西園や、それから、ま、お亡くし義賃や蘇英氏の婚や音楽の金領賞、いろんな方々の矢部剣通、それから小順男爵、いろんな方のお墓があります。そこに非常に近いんです。そういう観光産業がまだしっかりとオープンしてないので、テーラマージですね。はい、テーラマージ、テーラマージです。そこの近くです。お願いします。テーラマージの近く、うちの会社の近くがある。それがコミュニティー、コミュニティ
出ますが、はい、それから実際の離島ですね、晴らしいということで、まあ、実際通りです。推定が回るの方では、70年後に回しがよりよく、やっと思っているんです。あの、その中にですね、どうも、ありがとうございます。玉城さん、今あのマージと言ってましたけど、もともとあちらはあの西原村なんですよ。西原マジリなんです。それ今は那覇市になりましたけど、それマージという意味は土地が非常に超えた土地という意味です。だからシキナマージ、シキナマージ、マージですね。マージとなぜ言うか、そこは野菜や芋の産地なんですよ。島はマーミナと豆腐、水が豊富です。その平マージ、要するにオーナーと言いますけど、村が変わった時にそういう呼び方をしたら、今両方の呼び方をします。これマージというクチャとかありますね。あのいわゆる南部の土地は赤ん茶、クチャとかありますね。そのマージの種類なんです。それでマージという。今田さんから話して、内産地っていうこの方は、田んぼの上で、田んぼの中でやってたっていうのをお聞きしたんですけど、今私、あの馬を使って、お米作りも一緒にやってるんですよ。この昔の暮らしの中の空手道っていうのは、どういった。その辺はあの空手の大家、大綱引きの実行委員長、比嘉海辺先生にお聞きしていきたいと思います。元ボクシングヘビー級のチャンピオンでもあります。はい、すごい人ですので、これも増えたのもすごいですね。で、その先生はいつも那覇の大綱引きでも頑張っていらっしゃいます。沖縄の国家財的な人です。皆さんの質問を聞いて、話しに行ってますよ。自分の資料の中では、今はすごい勉強してます。という、あとでやります。ありがとうございます。やっぱりご質問ありました。先生、パトリック。You are speaking in English, not Japanese. 大丈夫です。まず最初に。日本語の音です。まだあまり良くない。先生、ジェームス、プリーズ、ラッセン。近いな、何度か聞きたいんですが、よろしくお願いします。先生、チャーゲンジュ。はい、ユリコさん、通訳してください。ちなみに、日本語の音です。ディサレクション、まあ、面白いですけれども、でも今沖縄ってもちろん宮古島から6本前、宮古島の馬はどこからですか？ここから説明したけど、モンゴリア、モンゴル。もちろん、すいません。そしてね、そしてチェジュ島を来て、九州に来て、宮崎に来て、それで奄美大島、喜界島、宝島、中之島、こうしてきて、沖縄に来て、そして最終的に与那国で落ち着いたということが一つです。僕の説はもう一つ、こっちからも来たんじゃないかなと思ってます。何個ほど。
true opinion. I have true opinion, but somebody is a wrong opinion. で、この中に倉賀空間先生という方がいらして、昨日の新聞に載ってますけど、9月から金沢大学をいわゆる通信教育でもともとやっていましたけど、沖縄を拠点としてやっていきたいという方がいます。日本語でお願いします。喋ると何時間も喋るから、短い時間でストップかけます。すごい長いんですよ、あの人。1940年11月18日生まれのモンゴルで生まれました。それで、久坂正幸空間と申します。で、久坂というのはもともと久坂で、こちらに来ると久坂正幸空間、金戸堂はキャンセル王家の手琉球源流少林寺流健康館探せと通信教育お願いします。世界の世界五大陸55カ国に指導しておりまして、最初はアメリカのニューヨークの世界博覧会で日本を代表としまして、空手と柔道を演武して、その後、カナダのモントリオールの世界博覧会、バンコク博覧会で、また空手と柔道を紹介して、その時に、私もまた沖縄と会いました。それで、その後、中国に、政府から呼ばれて、北京オリンピックの時に、中国の武術、武術を表現化したいということで、私が中国の政府に所属して、北京大学、オリンピックの関係者と指導しまして、その時に、少林寺に行きました。その時、中国の少林寺は眠ってましたので、私が叩き起こして、復活させます。で、今、中国の少林寺は世界一の武術学校ですね。で、その後、今度また日本の武道代表団ということで、柔道、剣道、空手、合気道、で、その空手を代表して、私がヨーロッパの西ドイツ、フランス、ヨーロッパを回りまして、その時に、あと30秒。はい。ロシアを、ソ連邦から招待を受けまして、ソ連邦に初めて空手を私が紹介して、5年間ソ連邦の空手の大会をやっておりました。で、その後、まあ、長くなりますから、モンゴルに行って、モンゴルのナショナルセンター、大学で、空手をずっと指導して、はい、で、まあ、通信大学。空手道の指導者をですね、育成しなきゃいけないということで、空手道大学を、またのちゃんが始めたので、それの応援に行きまして。はい、じゃあ、ありがとうございました。どうぞ、お寺の場所のうちに、私が戻ってきて、ここから再度、空手道を世界に発信しようということで、参りました。はい、よろしくお願いします。あちこちで大会でよく会うのですが、他にご質問ありましたら、ありがとうございました。ないですか、ね、
クエスチョンプリーズ。何かありますか。じゃあ続けてよろしいですか。もうタイムツアーで打ち切りますか。はい、はい、援護もさっきやりましたけど、はい、パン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 と終わりです。もうちょっとやっていいですか。他に質問なければ、あの今いいですか。もう大仏です。あのババと言いますのは、あの約300メートルとか、幅30メートル、幅15メートル。それで石具であったり、砂地であったり、あるいは肩バル。肩バルというのは、潮が引いたら、例えば瀬長島にもあったんですよ、肩バル。そういう潮が引いたら砂地ができます。そういうところで馬張らせられます。で、かけばこう、四つ足が飛ぶんじゃなくて、競馬場面飛ぶんじゃなくて、こう、レーサーを憎み、揃って、行くんです。それにはウムゲーとか、このハミドウシリゲーとか、それから人間はその羽織袴をつけて、そして普天間神宮とかに拝みに行くんです。神宮で拝んで、そこまで例えば玉城村からも歩いていくんですよ。当時はその馬に 乗らないんです。それを大事にして馬をあれして写真撮影したり、そういうのが今残ってるんですね。それぐらい馬は大事にして育てています。それが戦争とかで壊滅的打撃を受けて、もう沖縄には今玉城さんがやってらっしゃるように非常に貴重な方です。拍手でお願いしたいです。私は歴史 のあれであって、実演家にはとても歯が立ちません。だから、あの餌は何をあげてるとか、馬がどう吹いてるとか、どうして飼育してる、それは全く無知です。はい、この辺はぜひご指導。私どもの方は、はい、フリー乗馬といって、なるべく馬にストレスを与えないように、紙は絶対やりません。あで、運営、横に棒をやって、大堀をこう、昔は沖縄の乗り方はそうだったんですけど、それもやりません。なので、まあ、あのさっき福田さんが話したように戦うまでたてがみを捕まえて、それで本当、はい、どうもありがとうございます。そういうふうなあの指導法でやってるそうです。すごい、ちょっとだけですよ。どんどん言ってね、違います。オンリースイングよ。あの、よしや二人でね、何やつ？お？どんな？あの人も出て何かやって？エリさんも？エリさん何やりますか？これ。ペランブッダと言います。はい、一緒に時間が。どうぞどうぞ、はい。こちら、知念よしや、高校生、中学生、小学生。三名は、あの、兄弟で、今日の2時から音楽をやります。去年はハープと演奏させていただきました。すごい人です、3名ともですね。もう1人、芸大に進学するために今日は来ていませんので、3名が、知念ゆりさん、4歳、6歳、ん ?8 歳、10歳、アマチ、15歳です。はい。よしや、15歳です。はい。35歳です。35歳。OK、何を入れますか、自由にどうぞやってください。Be careful。どうぞ、投げないでください。どうぞやってください。Free time。はい。たまにが。
はい、じゃあ拍手でお願いします。で、あの先ほど申し上げた通り、静止公園には名所がいっぱいあるんです。西園の墓とか、ノロの墓とか、それからヘンドラ・ハングス長君が入った中心金入れ、そして中心、さらには金長州は馬を奨励し、日本のお茶、書道、そういう報道を奨励した方です。それから西園、そういう方々のお墓もあったりしています。そういうところ、それから矢部健通先生、船木茂先生、真森先生、浦市の近藤浦添先生、音楽の金良所、沖縄タイムズの社長、富川三司官等々、いろんな方々がその平馬場、大名馬場のそばにはいっぱいあります。すべて調査はしてありますので、それを知念社長とコラボレーションで、あと沖縄伝統空手のぜひ資料にもし必要としますとお使いいただけるんじゃないでしょうかねと思います。先ほどあのクムイと言いましたね。これがクムイです。水を貯めて、皆さんとこ資料を着ていますよね。これはヤードイが、こんな質素の暮らししてるんです。ヤードイはですね、これは知念村のある知念、あの沖縄刑務所の近くにあるヤードイです。崖の下に広間山という拠点がありますね。その下の沖縄刑務所の近く、そこのヤードイがそうです。ヤードイというのはあの していると思って、あっぱれですね。ないとね。後で資料が作れなかったら、どうしてるんですか。後ではですね。じゃあ質問なければ、今度から来た渡辺さん、なんか沖縄の文化についてまだ来て2年しかなりませんけど。どう思います。飛行機が5分越しに飛んだり、こんなにうるさいのかもしれない。そんなことないですか。で、それでは長時間お待たせしてありがとうございました。まあ、またすいません、ちょっとだけ。あ、そうです。これあの日本にはあのスポーツ博物館が北海道から沖縄まで140あります。で、その私事ですけど、沖縄空手博物館が沖縄の第一号です。それから具志堅用高ボクシング、それから大名山のセルラー博物館、その3つがあのところスポーツ博物館として登録されています。そこに加えてこういう表紙に載ってるんですよ。この記念博物館も馬の博物館もこれにぜひ加えていければなと思っています。それで持っていきました。どうもありがとうございました。最初は話しました、50周年。今日は100周年記念なんですが、50周年記念の時に、東雄直先生、の
息子さんが瀬川稔先生、それで、東だったかな、畑頭は一番木を持っておりまして、今あの名誉会長で保存会名